さ、あと2段やったら変わろうか。先に上の方やっといたら上からやるべきなの？そうか。はい。乾杯。いいよ。ちょびちょびやる方。じゃあこっちやな。そっち。綺麗よ。ほんまに綺麗。ちょっと汚いけど。ちょっと拭き掃除した方がいいかな。あ、拭き掃除ね。どうした？部屋のさ、ほうき座ればいいのにな。そっか。うまいね。
した。